の理由がこの滝なら、その上に巨大な水源がある。もしかしてワノ国ってあの上に。どうやっていよ反戦じゃ無理よ、あんなの。滝壺に沈んじゃう。そりゃそうでしょうよ。ルフィ、いやーつえ、あの恋たち。それどころじゃないわよ。ルフィ、船が沈んじゃうって。おう、任しとけ。しっかり捕まってろ。